あ、そう。まあちょっとそれ本当。コメントをいただきたいということですね。わざわざお越しいただいたわけなんですが、すいませんけど。大丈夫。バカ野郎！これはワイオナイズで、午後からはタイムスリー。タイムスリー。もういいですか？じゃあ一曲ちょっと、頭。新宿やったな。出た。